マコナクチャンネルです。いよいよバージョン 3.5 の後半やっていきましょう。前回ね、間違えてこの洋服ね、着替えてしまいましたけど、前回がもうバージョン 3.5 最後だと思ってましたんで、まさか前半と後半で分かれてるともね、思いもしなかったんで、情報全然仕入れてなかったんで。だがここでまたバージョン 3.5 後半最後の最後までやっていけたらなと。クローズでもなかなか読めない展開のようですけど、また無理難題を頼むんだろうか。ナドラガンドに来て以来、その力は弱まる一方でしたが、とある余地だけは日に日に確信が深まっていく。多分私が死ぬとかいう、そういう話か。まあ勝手に殺さんでくれよと。バージョン4は死後の世界とかそういう話になるのかな。それならなんか合点がね、ちょっといくような気がする。これ真理として出てきてくれればね、もうちょっと愛着が湧くんだろうけど。どこまで真理の考えが入っていて、どこまでがクローズという竜族の立場の考えかがいまいちね、パッとしないんですよね。まあこの発言聞くと確実に真理なんだけれども、どこまで竜族の立場を考えてね、やってるか、おもんばかってやってるか。そしていつかはね、やはり親身として普通に出てきてもらいたいと思うんだけど、どうなんだろうな。というかそもそも出てこれるんだろうかっていう問題が。未だに破る目処が立ちません。別のところで進展があった。さらわれた神の器たちを目撃している。ああ、じゃあ左右というか四方に器を散らして、そこで何か儀式をやろうということかな。祠からは神の器の方々の悲鳴が幾度となく聞こえてきたそうです。あれ、そういえばマイユってなんでまた連れ去られてるんだ。霊覚ひょっとして意味ないんじゃないかこれ。一生懸命守ってるけどね、ここでね。もしくは油断させてここを手薄にさせるという作戦かもね。ナドラガ神の祠へ向かいましょう。それはどこだかよくわからん。祠内には恐ろしい番人が放たれ、偵察の者が何名も負傷しております。竜の民である我々は、なんだろうな、戦う力がないのか。ナドラガ封印の力に阻まれ、本来の能力を発揮できない。なので主人公がより強く描かれてるのかもね。ここで真意の姿に戻って人として戦っていけばいいんじゃないか。そういうわけにはいかんのだろうか。あっさりと引いてくれたね。やっぱりそうか。
いやー、いいね、これ本当にこういうふうに、やはり最後らしいというか、なんというか。どこにあるんだろうな。どの祠に向かうかお任せします。いやー、もしかして共闘してくれるのか、これは。それならばね、じゃあ向かいましょう。これ場所は、わからないんだ。5つの領海にある、これどこにあるのかがちょっと細かくはね、わからないんですよね。場所を説明してくれる。まず炎から行きましょう。赤熱の荒野の北にあるアペカの村から向かうと良いでしょう。じゃあ一個一個やっていきましょう。さて、アペカの村にやってきました。いやー、今まで散々ルーラストーン全部登録していったかなと思ったら、炎の領域登録できてないものがあったので、結局端っこのルーラーを使ってここまで来ました。で、ここから北に向かえという話ですよね。ありますね、ナドラガシンの祠。行きましょう、早速。動画ではここをお見せするのはね、初っていうね、私の動画では。ここまではリアルタイムでほぼやってきたんですけど、それからずっとね、お休みしていたので、プレイをせずにね、いたので、ここら辺のはず。結構すぐ到着できますね。長かったらどうしようかと思いましたけど。で、ダンジョンの音楽鳴ってるけど、これは、敵いるな、普通に。これ結構強い敵じゃなかったか？これ普通にダンジョン？いや、違うな。あ、ここじゃないわ。単に今のは、近道か、単なる。なんか矢印が書いてあったんで、あそこかなと思ったら、また別の場所だった。行きましょう。炎の祠、祠の祭祀場。多分眉毛でね、また捉えられてるのね。違うのかな。オーガは誰か、対象は。ああ、そっか。まだ即座ではないか、戦いは。今、こちら側も結構映していたけど、誰かいるのか？いや、人はいないよね。祀った祭壇のようだ。じゃあ、行きますか。そっか、これを5つやるってことか。果たして、問題なく勝っていけるかどうか。おお、やっぱ真意が加わってる。いいね。ちゃんと攻撃やってくれるかどうか確認もね、しないとね。あっと、動き封じられたぞ。これショック与えたのは誰だろう。真意かな。やるな。おお、テンション維持する陣を作り出した。だからそうそうテンション上がんないからな。いや、あれか、闘魂斬りと思ったけど、闘魂師か、闘魂師やろうと思ったけど、じゃあこれはあれかな、ひょっとしたら渾身斬りの方が良いのか。テンション維持できるんであればね、多分こちらの方が大ダメージ与えられると思うんだけど。というわけで終わってしまった。ちょっと真意が見当たらないぞ。よし、
みんな動き出してる。ああ、まあなんか強いな。まあこの編成であればね、そうそう負けないで、これ闘魂打ちでさらにこれテンションバーンの状態、これ維持がずっとできんじゃない、ひょっとしたら。ああと思ったけど、ああちょっと待ってくれ無理か、行かないとさすがに。で今使う魔法、じゃない技間違えたな。あ、まだできてるな、テンション維持。できれば渾身切り使いたかったけど、ちょっと設置してる場所がね遠かったので。いや、いけるな、まだ間に合うか。あー倒されちゃった。あー、これ炎のところにいるとダメとかあるのかな。で味方動く気配がない、地面のダメージが発生するとかそんな感じか。大丈夫かな、これは。うん、地面がまた再び真っ当になった、ショックを与えた。よーし、テンション維持。こっからの闘魂斬りは本当強いな。うん、全身全霊斬りできれば。テンションバーンまで持ってきたかったけど、テンションバーンでよかったんだよ。もう読み方がね、あのフルブーストの状態なんて言ったんだっけな。ビッグバーンも使っとこう。ハイパーテンションだっけか。あ、これ炎系ダメとかそういうのあんのかな。ちょっと今聞かなかったぞ、ビッグバーンが。よし、倒した。うん、これ真意がいれば本当に強いから、あっさりと終わりそう、全部倒すの。やるね、今のは正当の守護者。じゃあ全部これ同じ敵ができてくるってことか。あと眉、なんでこれいるんだろうな。アロルドに会いに行ったんじゃないのか。ガズバランシンの器のマユさんですか。ムストの町へ運びましょう。じゃあ一旦戻るのか、ムストの町。あ、いや違うな、いや戻るのか、一旦一回一回戻っていくってことか、これは。ではルーラして戻ります。いやー、戻ろうと思ったら書き消された。ここか、ここから出ればなんだろう、イベントが残ってるってことか。あ、いきなりムストの町に行くのか、そういうことね。うん、じゃあシニーと会話しましょう。あ、なるほどなるほど、こうなるのか。じゃあマイユとも会話で。いつの間にか、うん、エレジャルナに向かってから。あー、そっか、そりゃそうだよね、敵の本拠に向かって行ったんだからね。あ、そういえばあの黒服の男に連れて行かれたような気がする。薬がすぐできるからって言ってね。じゃあ次行きましょう。次は氷の方、目的地はここです。うん、悲鳴が聞こえた。新館長は去ったが、一体何をしていたのか。まだここには我々が敵対勢力だっていう話が伝わってないようですね。
さて行きましょう。ここも同じような感じで、うん、同じようなシーンを見ることになる。ああ、糧を凍らせたってこと、いうことか。竜族の神が怒ってるってことか。そうした5つの種族に対して、それぞれの神に対してね。さて、まあプレイ自体は真意が出てくるよね。よかったよ。なんかあそこにね、残ってマイユの回復でもされたらね、困るかなと。ここに来ずにね、もう一体分は手伝ったんで、あとは頑張ってみたいな感じで。おっと、でも結構ダメージ食らったな。ちょっとポジション変えるか。おっと、敵の動き封じた。強いなこれ。ボス級の敵ですから、こういうことをね可能にするってのはなかなかのもんだ。さて、また動き出したぞ。またテンション上がるやつを、早くあのジンをやってくれないか。なんか全体的に回復が遅いような気がするんだけど、気のせいかな。勝利をね、回復しきれてないような。早く陣を。おっしょ、多分これかな、これかな。あ、ショックを与えたか。早くテンション上がるやつを待ってるんだけど、まだか。動き止めてくれるのはありがたいけれども。ダメだな、なかなか親身が言うことを聞かない。ちょっと反対側回り込んで、ああ親身も凍りついた。相手をね、こちらも止めることはできるけど、こちらも動きを止められてしまってる。とはいえHP も結構低い方なのかな、これは。あ、ダメだな。テンション上がるやつやってくんない。もしかしたら、炎の時と氷の時とでこれ使う技とか違うのかもしんないね。なんかここだと氷で凍らせるような技ばかりやっているんで、さっきから。もちろん動き止まることはね、ありがたいことはありがたいんだけど。あー、テンションじゃなかった。ステミが切れてるな。そして MP も引きかけてる。これプレイキャラが1人増えてしまうと、アイテムとかを使おうとするときに自分が見つからないとかね、アイテム与えたい人が見つからないっていう状況が起きるので、これが厄介ですよね。ちょっと枠数増やしてもそろそろいいんじゃないかと思うんだけど。もう一回賢者の聖水使おう。ああ、魔法だと全然ダメージ与えられてないな。うわー、もう一体来た。
それは想定外。さあ、どうしたものか。結構受けるダメージはでかかったから、ダブルで同じ技を食らうと倒される恐れが。だが敵の動きを多分封じ込めてくれるので、さすがだ、分かってらっしゃる。あと少しだと思うんだけどな。よし、一体倒してもう使ってしまおうか。300ほどか、イオグランデ。で、いつの間にか捨て身が切れていた。あー、なんか真意が2人からキラキラポン食らってるな。これダブってしまうんですよね、あの僧侶2人だと行動が。ちょっとこの辺りが厄介。うまく分かれてくれないと行動が。倒しきったか。よし、さすがだ。まず2体目、そして今度はプクリポの話なので、ラグアス王が、倒れたままだな。あー、これはラグアスは面識あるからちゃんと語りかけてますね。マイユの時はね、初めて見るからよそよそしかったけど、強い呪いをかけられた痕跡があります。じゃあ戻りましょう。またちゃんとね、ここからルーラストーンで出れないことは分かったので、ここからちゃんと出て、そしてムストの町に直行。これは真意の会話もその都度変わるのかな。変わるな。そしてラグアス、魔性を浴びせられたみたいか。なるほど、バージョン1の時のね、まあ毒みたいなものを。マイユは会話変わるかな。変わんないか。じゃあまた出て次の目的の場所行きましょう。いよいよまた闇の方のね、この場所まで、ボスのいる場所までやってきました。ここはいかにもね、まがまがしい感じはするけど、しっかりある大地を奪ったことに対する復讐の念があるようです。いきましょう。これが3つ目。2人揃って、まあまたね、真意が頑張ってくれるんでしょう。でも真意も敵によって技がコロコロ変わるから、果たしてどういう効果今回出してくれるか。おっと、最初から団体でダメージ食らったな。さて、どういう技を、これはショックを与える。まあ、ありがたいありがたい。そういや、これドルモーア効くんだっけな。敵の切るダメージが大きくなる。ドルモーアは効かないか。
結構ダメージ与えてるような気がする。じゃあ異様系使わないといけないから、ドワークは結構敵に接近して戦わないと。あとこれは枠の中に入ってないとダメなのかな。あ、やっぱ入ってないとダメか。どう考えても。そして終わってしまった。今回ドワークあんまり使えないかな。そうなった時にね、編成もうちょっと自由にね変えてこれればよかったんだけど、敵がどういう敵かなんてね事前にわからないんで、この辺りはまあ仕方がないといえば仕方がない。またショックを与えた。この間にドワコが魔法で受けるダメージが大きくなる障壁を作り出して、わあ闘魂師やりたいけどな。できれば闘魂師と全身全霊入りはセットで行きたかったけど、もう使ってしまおう。もう早くも、あった、全身全霊切りも間に合ったぞ。で敵を呼び寄せたので、これは一気に倒せそうな気するけどな。まあここドアコでと思ったけど、結構敵がいるんで自分でも戦うか。分回しでガンガンと戦っていきましょう。いや、ドアコが倒された。なんでだ、何にやられたんだろうな。今捨て身とチャンスを使ってこう。邪魔邪魔邪魔。いやこれボス集中していこうと思ったけど厳しいか。一体一体倒していかないと。倒されてる倒されてる。一体一体倒すか。ドアコがゆっくり寝ている。で真意はどうした。真意は真意を何とかしてくれ。 A から倒そう。3発ぐらい必要か。なんとか1体倒しただけでも状況落ち着いたな。いやー一瞬どうなるかとかと思ったけど、そしてダメージ与える効果、強くなる効果。この間はボスの方を狙おう。あーダメだ、早いな動くの。だが赤までなったので、殴られて目を覚ました。あーよかった、危なかった。ちょっとナメプだったか今のは。あーなんてこったい。ここで真意が技使うタイミングでこんなのんびり腰をくねくねしてる場合じゃないだろう。よしよ、なんとか状態戻って、あ闘魂力の全身全霊切りがいけそうだ。これで決まるか。よーしよ、3体目。
というわけで、闇は誰だっけか。あ、そっか、ドワーフか。うん、ワギシンの器ダストン。これはなんか大丈夫そうな気がするね。全身をかきむしったような傷も、これ自分でつけたんじゃないか、ひょっとしたら。じゃあ戻りましょう。さて、どういう反応をするのか、ダストンがね。あれか、これじゃあ5体倒した後にもう最後のボスみたいな、そんな感じになるんだろうか。まずはシニーとの会話。戦闘の呼吸もバッチリ合うようですね。しかし種族心によって生み出された守護者すらも操ってしまう邪悪なる意志は本当に恐るべき相手ですね、ということで。ああ、魔性に侵されていた。なるほど、バージョン1からの話がここにつながるんじゃないかってことか。ろくな目に遭わない。吊り下げられたり無視で縛られたり、まるでガラクタのごとき扱いを受けました。憎い演出ですね、と。というわけで、じゃあ次行きましょう。さて、ようやく目的の場所までたどり着きました。ナドラガー神の祠。これは結構長い距離歩いてこなければいけなかったんですが、まあルシュッカから南側といったところでしょうか。南西側。うん、彼らは儀式を行っていた。今のは別にね、ナドラガ教ではない、このエリアを守っている人たちですよね。さて、声が聞こえてくる。ここでは何の怒りを。ああ、そっか、水底に町を沈めたということに怒っておるということか。これで4つ目倒してしまいましょう。ちゃんと回復も済ませてありますので。さて、今回は前回の闇のところが結構ね強かったので、こちらはどうなるか。まあそれでも真意がいればなんとかなりそう。おっと、音楽が。なんか懐かしい音楽のような気がする。そしてシーンが早速敵を封じ込める技を使ってくれた。これはターンを消費しない、ガンガン攻撃できるってことか。とはいえこれ魔法攻撃だとどうなんだろうな、あんまり意味ないような気がする。継承にどうしても時間がかかってしまうから、物理系のね能力技使える人であれば有効に働きそう。おっと、大ダメージ食らった。ここ必殺からの投稿打ちで、投稿打ちじゃないわ、全身全霊切りでテンションバーンになって、おっテンション下がらなかった。じゃあここ渾身切りがいいんじゃないか。これでどれぐらいだろうか。うん、1999、多分マックスかな今のは。通常攻撃のビッグバンだとどうだろうな。まあ664、これにもしテンション、ハイパーテンション、スーパーハイテンションでいいのかな、なんか加わればどうなったか。うん、これあれか、逆にもう一発が手早く終わる技使った方がいいってことか。
ちょっと渾身切りの場所も変えないとな。あーでも755だとそこまでダメージ高いというわけではないので、どうしたものか。早くも、そして捨て身。今テンション上がったな。ここから投稿打ちで3段階まで上がって、そして全身全霊切り、結構いいんじゃないか。280なんぼ。ああ、そうそう、このドラゴン、なんかドラゴンなんとか、ドラゴンスラッシュも結構、あー強くないかでなんか強くなったような話を聞いた気がするんで、一瞬いけるのかなと思ったけど、全くそんなことない。さて、キラキラポーンをお互い掛け合って、一発で倒されないんであれば問題ないでしょう。これ敵のテンション消すべきかちょっと迷いますね。テンション元に戻った。これはもう MP 一回も回復せずに終わりそう。なんだろう、今までで一番弱いかもね。ちょっとショックを与えて、すごいな、こう考えると真意の万能感が。できれば直接ダメージ与える何かもね、やってくれればよいんだけれども。さて、これで4つ目。ここヒューザはあっさり捕まってしまったのか。ヒューザと真意も確か知り合ってはいないはず。どんなもんだ。いや、知り合ってるのかな。神の器たちは竜神の体の封印を破る儀式をするためここに連れてこられた。あ、封印はまだ解かれていない。神の降臨を思うままに操るなど所詮不可能。とはいえね、ダメージ受けてるんで助けないとね。ヒューザをムストの町へ運びましょう。というわけでまた戻り、あ、これ戦闘中普通に歩けていたけどこのシーンになるとやっぱポヨンポヨン飛んでいくことになる。さて、あと一つ、そしてその先、楽しみですね。で、また真意と会話で、ここらで何をされたか判明した。魔性か。器の中に眠る神の力を引き出そうとした。だがそれも失敗。魔性に侵されたまま放置された。だ、敵も全然どうしていいか分かってないみたいな、そんな感じ。どんだけ借りを作るんだと、このヒューザーは。なんとか自力で鈴の音から逃れることができた。あいつら人の心がないのかよっていう普通の感想を言ってたな、ヒューザーが珍しく。じゃあラスト1個いきましょう。さて、今北の方いますが、ナドラガシンの祠ようやく到着です。
ここも結構移動が長かったですが、それでも問題なく到着。最後の一つ。そしてフーラが待っている。これまっすぐじゃなくて右かな。いや、まっすぐだな。悔やめるエルドナが打ち込みし、嵐のくさびや天地を荒れさせた。それに対する恨みが、いや、まっすぐじゃないな、やっぱり右側だな。ここ行きましょう、最後。今回も簡単であることを願う。これ真意は最後のボスまで来てくれるのかな、それともエステラになるのか、それともアンルシアになるのか、ものすごく興味があるけど。さて回り込んで、早くもこれ必殺使えるな。これ今のこのシーンは何だったんだろうな。そして全身全霊切り使いたいんだけれども、よし間に合った。ジンの効果が分からない。暴走率、会心と暴走率となると、中入れよう、ドアコも。そしてならば天使無双の方がいいか。会心何度もね、開始になるチャンスが得られるんで。とはいえそこまでこれダメージ与えられてるような気がしない。暴走率が戻ってしまった。もう一回何かやってくれよ。ちょっとドアここを避けよう。さて再びショックを与えて、あ、これそっか、セットで来るから、この間にドアこも寄せとこう。あ、今テンション上がるやつと、さらには全身全霊セットでできそう。このあと敵が陣から出ないで使えれば、ドアが小さくなってしまった。できれば大きくなっちゃったになってもらいたいんだけど、まさか小さくなるとは。早くも光を解いて、うわー、ドアコが危ない。あと、もう捨て身が切れてた。あなたの力いただきますっていうのメッセージ出てたんですね、右側の真意のところ。そんなこと言うんだ。ガンガン暴走してくれ。ダメだな、暴走してる気配がない。今渾身切りが使えたような気がする。これがうまく乗れば会心のダメージ。乗らんか。1回ぐらいは賢者の聖水で回復した方が良さそう。あー、そんなことよりも小さくなっちゃったな。だがまだ生き延びている。ショックを与えて、
じゃあこの隙に近寄って、わあこのタイミングで小さいのは痛い。はよう、でっかくなってくれ。これ一発でかいの狙うか。これで1500。まあテンション上がってたのも効いてるんで。あーまた小さくなった。闘魂力の全身全霊切りで決まればいいけど、うわドアコが小さくなってる。ドアコ耐えたぞ。そろそろだと思う。よし、小さいままで終わってしまった。ようやくだ、全部5体倒して、いよいよ大詰め。でフーラ、自分元はエルフなんで、特にフーラはね初期から関わってきたので、とはいえもう全部ね6アカウント使って全部の種族やってるんで、もちろんストーリーはね全部知ってるんですけど、やはりメインでやってるねこのキャラクターでのね初期からの関わり、これをちょっとねあるので気に、一番気になりますよね。フーラが他のキャラよりね。さて最後どういう話になるのか。これ全員揃ってちょっと先にフーラ会話しておきましょう。私を祠に連れてって無理やりエルドナシンを呼べって、それから紫のモヤモヤが私を包んじゃって痛くて怖かった。じゃあシニーと会話で。全員を助け終えて、やつら塔の守護者を実験に使い魔性で操ることに成功したようです。で魔性を神の器に浴びせて神を降臨させようとしたけれども全部失敗。じゃあ彼らは、一体次何をしようとするのか。アンルシア姫か、そっかアンルシアがまだだったな。あそっか、ここではなく作戦室ね、会議室、会議室に来てくれという話。じゃあ移動しましょうか。ちょっと読んだことなのでもうとっとと飛ばして、ドアコとも合流させて、ちょっと HP 回復してから行きましょう。では会議室入ります。どういう話になるのか。これ他の竜族の人はこれ真意の姿分かってるのかな。なんか当たり前のようにここにいるけど、いや今まで来てたじゃないっていう感じで、背中を預かってようやく分かりましたと。あ、今戦ってようやく分かったと。あの頃よりずっと強くなられたのですね。ちょっと上から目線だね今のは。昔から強かったのか真意は。魔性は命を蝕む死の正気。ああまだまだ安静にしてなければいけないということで、彼らの力は借りられないということか。でアンルシアも同じような状況であるならば、もしかしたら最後ラスボス戦アンルシアは参戦しないのかもね。逆にエステラが参戦しそうな気がする。
両方とも参戦してくれればね、戦いすごく楽になりそうなんだけれども。うん、無事で良かったのはいいんだけれども、エルジャナに戻り大神殿へ入る方法を探し続けていた。うん、神殿に運び込まれたとの話を聞いた。どこから運び込まれたのか。ああ、結界は消えた。でもそれはアンルシアを入れるために、結界解いただけだと思うので。ああ、結界は自ら解いたんではなく、何かがあって解いたってことか。エルジャナに行きましょうとなったな。あー、そっか、妹が最後参戦してくれてもいいんだけどね。どうするんだろうな。エステラが立ち上がるということで、一人で行くのか、やっぱり。オルストフはそもそも救われるべき人なのかどうかっていうのもね、まだわからないですよね。うん、手遅れるになる前に私が止めなくては。どうするつもりなんだろうか。まあ、そもそも敵と戦いに行くってわけでもねないので、今のところは。あの黒い服の人がいなくなってればね、戦わずともみんなを助けたりできるんじゃなかろうか。賛成できない、潜入は。ここは行くべきじゃないっていうのか。押すなよ押すなよみたいな感じで。さてどうなる。たった一人でエジャルナへ向かった。もう行ってくれって言わんばかりのね状況。ならば今回はこれで終えて、いよいよ次回最後かな。なんかこんなことをずっと言ってるような気がするけど、本来であればこのタイミングで決戦装備をね、この装備にしたかったんですけど、じゃあ次回いよいよやっていきたいと思います。この続き興味ございましたらチャンネル登録して次の配信連絡お待ちください。ご視聴ありがとうございました。